そして隊列は最終コーナー手前へ、フロントローの駆け引きに入っていく。最終コーナー、インアウト、アウトガート、スタートは切られました。スタート清原亮太、好スタート。2番手争いが2コーナーから3コーナー、サイド前サイド、朝日ターボがアウト側、ちょっと押し出されてしまった。イン側飛び込んできた、高橋、あー止まった。これは倉田でしょうか。5コーナーから6コーナー、高橋春之が2番手、3番手になんと佐々木大輝が8番手からどうやって上がってきたんでしょうか。佐々木大輝が3番手、すごいことになりました。4番手には朝日ターボ、5番手のこのカラーリングは山本龍二が、おお、朝日と山本、その後ろから福住に4番手争い、ミッド前肉弾戦の KF1 の第2レース、今回もそうなっちゃうのか。1コーナーから2コーナー、2番手3番手争いも接近中、4番手争いは長い列が4コーナーへと進入。インサイド山本龍二、福住に飛び込んだ、その後ろに朝日、佐伯と続く、さらにその後ろにはトミーカーター、アウト側に宮沢が押し出された。井上、山川、佐々木、宮沢、平木、牧野と続いています。そして S 字の手前では高橋と佐々木のバトル、最終コーナーから清原亮太、これはスタート逃げといてよかったです。2周終了、3周目、2番手3番手争い、ケールツーローズ、高橋春之と佐々木大輝、インサイド飛び込んだ佐々木、4コーナーで行きます。ダンロップが温まってくる前に BS勢は逃げておきたい、そう語っておりました佐々木大輝。序盤で大きなマージンか、あー、そして1台スピン、止まってしまったのは佐伯新太。佐伯も今日はとことんついてません、今回のこのレース。さあ、そして7コーナーから8コーナーにもテールトゥーノーズのバトルが起きています。最終コーナーから立ち上がってくるトップ3、4番手には福住二玲、5番手に山本龍二、こちらは落ち着いたか、6番手には朝日ターボ、7番手には山川陣也、ザナルディの山川が上がってきた、そして井上、宮沢、平木、さあここで朝日ターボに警告機です。さあ7コーナー、開きの後ろはカーナンバー4番の牧野忠介、そして佐々木大河、その後ろには平優也、金石、この辺りが来ているか、あ、金石が前に出てますかね、金石、平河、そして、白石、少し離れましてまた次の集団という形になっています。4周終了、5周目、 KF1 の第2レースはもう終盤になればなれるほど荒れる、そしてタイヤが残ってるかどうか選手権になる、琵琶湖でそれを思い知らされましたけれども、まだ第1レースはね、午前中の第3戦はこれがありますからドライバーセーブしますけれども、この第2戦になりますとドライバーはもう闘争本能むき出しでバトルを仕掛けていきます。どんな結果になるのか、清原亮太が飛び出している。5周終了、6周目、ラップタイム的にも38秒981、8秒台、わー、しかしながら後方から追い上げてきているドライバーの中には38秒7というドライバーもいます。これは BS 勢序盤で逃げておきたい。バックストレート、清原と佐々木と高橋と、ここは決してバトルせず、後ろから追撃してくる福住二玲と山本龍二、さらには朝日ターボ、このダンロップ勢を迎え撃たないように踏ん張っておかなきゃなりません。もちろん予選リードでどれだけバトルをしたかによってもタイヤの残り具合は違いますし、セッティングによっても変わってきます。一概にタイヤを残すのはドライバーの腕とは言い切れないところがある。今回はスペシャルタイヤが、あ、そしてここでカーナンバー14番に警告機です。小林優奈です。4コーナーのところでは宮沢と平木と、そして井上のバトル、今5コーナーに入っていきますが各所でバトルが起きています。その後ろには牧野忠介も続く、佐々木大河も続いています。6周終了、7周目です。今回雨が降ったことでスペシャルタイヤが走るような路面ではありません。ゴムは全然持ってませんでした。今日の朝乾いてきたことによって若干乗り始めたかなという感じですが、本来ならば木曜日ぐらいの路面状況ではないでしょうか。
さあその中で削られていくタイヤ、力を発揮するタイヤ、もちろん路面温度によってもタイヤの作動とか言ったりしますけれども、グリップ力が上がる、そんな温度帯が変わってきます、違います。さあどこに合わせてくるのか、もちろんエアーズの調整も行ってきているでしょうが、最終コーナーから立ち上がってくる8周終了9周年清原涼太、今回はいけるかもと思っているか、それとも後ろにドキドキしながら走っているでしょうか。去年のランキング第9位の清原です。今シーズン開幕戦では8位、第2戦では4位、表彰台にはまだ乗っていない。さあそして後方では4コーナーでバトル、中森武春が5コーナーでもまた3つ前のバトルをしております。うおー、サイドバイサイド接触もありながら、中森、平、そしてその後ろからはカーナンバー21番高柳文也と三つ巴、その後ろには倉田、新村、菅波と横浜勢、ちょっと今回横浜は苦しんでいます。九州終了10周年トップ3、トップ2のタイミングアップはコンマ7、2番手3番手はコンマ4、その後ろに1秒8遅れて福住、さらにそこから1秒7遅れて山本、その後ろに朝日ターボがピタピタついてきました。これは朝日ターボ、ペース的には山本龍二を上回っているでしょう。山本龍二ちょっと予選でやりすぎちゃったか、苦しくなってまいりました。4番手スタート山本ですが、後ろから朝日ターボが来ております。10周終了です。まだレースは前半です。この前の琵琶湖の開幕戦の時、朝日ターボが山本龍二をパスしていきました。これで5番手に浮上。この前の琵琶湖なんかは特にタイヤのグリップ力はものを言うコースでしたから、なんと序盤でですねトップ争いをしていて、でコースアウト、スピンでコースアウト最後尾までドロップしたドライバーが最後勝っちゃったという、高橋晴之ですけれども、そんなとんでもないタイヤ残っているかどうか選手権が繰り広げられておりました。11周終了、12周目今回どうなのか。さあ近づいてきた、近づいてきた、3番手4番手福住二玲が追い上げ始めています。そしてトップ2も清原の後ろから佐々木が近づいてきた。佐々木大輝は後ろからダンロップが来るのは分かっているでしょうから、ここは清原に引っかからずに前に出ていきたいと思っているに違いない。ペースが上がらない清原、最終コーナーから立ち上がってくる。12周終了、13周目トップ2はテールトゥーノーズ、佐々木大輝が来た。2戦連続取っていくのか、4コーナー佐々木大輝トップ浮上。スターティンググリッドは決して前ではありません。8番手スタートの佐々木大輝、スタート直後に一気になぜか上位にいるんです。不思議ですね。7コーナーから8コーナー、そのあたりは経験と、そしてフォーミュラドライバーとシーズンを追っているのではないというようなね、そういった、まあ、ある意味プレッシャーのかからない状況というのも彼にとっては大きいのかもしれません。最終コーナーから立ち上がってくる。失うものはないのです、佐々木大輝。2番手清原、3番手高橋は、さあ後ろから久住二玲が追いついてきたけれども、どのようなバトルを見せてくれるのか。14周目、一方その後ろの朝日ターボと山本龍二がペース的にそんなに上がってこないんです。予選で使い切っちゃったか。その後ろには宮沢、ダンロップ勢は上がってきている。7番手、8番手には平木玲二、9番手に山川陣也、平木がこれもまた追い上げてきました。雨の時の平木の追い上げはすごかったですけれどもね、この決勝でもじわりじわりと追い上げてきています。14周終了、ここでレースを折り返し、トップ佐々木大輝の後ろ明らかに詰まってきている。さあバトル勃発、福住二玲はもうこれは躊躇しなくていいでしょう。追いついたら行っていいでしょう、それぐらいのペースの差があります。ただし接触だけは何としても避けたいところ。前を走っている高橋は開幕から2連勝のドライバー、当然シリーズチャンピオンし、おー高橋入った、高橋入りました、清原をパス。福住二玲はこの勢いで入ってきそうな雰囲気で1コーナーやはり来た。
よく右上3番手清原、これはこの手前トップ3が変わってきます。佐々木、高橋、久住、清原、佐々木大輝はそれでもまだ逃げている。残り周回はしかしたっぷりある。久住2レーン、佐々木大輝とは対照的にもう重すぎるプレッシャーに涙出そうになっているのが久住ですからね。今回鳴り物入りで全日本に参戦をしてきています。久住ヨーロッパなどに派遣され、世界のレースも経験し、時代をと目されているドライバーだけに、この系譜では、おー、4コーナー入った久住2レーン、今の飛び込みは琵琶湖のヘアピンのような突っ込みでした。5コーナーから6コーナー、これは綺麗に2番手に上がってまいりました。さあトップの佐々木は苦しくなってきた。明らかにランドップの方が速さがあります。ペースが上がらなくなってきている佐々木大輝、最終コーナーから立ち上がってくる。17周、残り11周です。序盤に気づいたマージンがここで1周また1周と削り取られていきます。あとはうまさでカバーするしかない。もちろんタイヤを痛めない走り方というのはもう佐々木大輝絶品です。ピカイチです。世界に通用します。しかしながらここは銘柄の違いが出てくるか。7コーナーから8コーナー、先ほどの周回では佐々木のタイムが39秒0、久住が38秒8、パッシングを行いながらもコンマ2秒早かった福住2レーン。さあ捉えてまいりました。前の佐々木大輝をロックオン。18周終了、残り周回数は10周。5番手6番手のドライバーはさほど前にはついてこない。依然としてトップ4のバトルになっています。4コーナーから5コーナーです。佐々木の後ろに近づいてくる。もう福住これを落ち着いていくしかありません。ここで焦っては元も子もありません。この一瞬という一瞬を自信を持って飛び込んでいくしかない。佐々木大輝の様子を見て、佐々木が隙を見せるとは思えないんですが、ここだったらいけると確実に思ったところで飛び込む。それは1コーナーでしょうか、それとも3コーナーでしょうか、4でしょうか、2コーナーから3コーナー。さあトップが入れ替わるか。入ったけど失速、立ち上がりで横並び、若干失速。なんとか離れましたが、ここはちょっとヒヤッとしました。元も子もない今日最大のやってもうたが起きるかと思ってしまいましたが、なんとか2人ともここは踏みとどまりました。トップ福住2レーンが浮上。2番手には佐々木大輝、3番手には高橋晴之、おや、福住2レーンに警告旗が用意されました。ちょっと厳しかったということでしょうかね。4コーナーから5コーナーへ向かっていきます。しかしながらこれは警告旗、バックストレート、もうあとは逃げていくだけか福住、それともいきなり最後にガクーンとラップが落ちちゃうようなこともあったりするんでしょうか。現在福住2レーンのラップタイムは39秒1。佐々木と高橋、これ高橋が佐々木をかわすかもしれません。さあどうでしょう、2番手争いが起こりそうです。残り周回数7周、さあそして4番手の清原の後ろに5番手朝日ターボが追いついてきました。5コーナートップ争いが4台からいつの間にか5台に、朝日ターボがまさにターボをかけています。7コーナーから8コーナー、去年の後半美浜ぐらいから気持ちのいいレースができるようになっていたはずです。朝日ターボ苦しんだ時代も長かったけれども、日の目が当たってきた朝日、最終コーナーから立ち上がってくる。しかしながら今回のレースウィーク、必ずしも手応えをつかんでいるというわけではないと、ふわふわとした変な感じだと言っておりました。朝日ターボ4コーナー入った、これは問題なし。4番手に浮上、清原5番手戻していきたいがここはダメ。6番手には山本龍二、7番手には宮沢、その後ろ8番手に平木龍二がやはり追いついてきました。そして8コーナー2番手争い、
高橋春之、そして佐々木大輝のバトルを接触前に進む SG、 遠赤にも乗り上げながら高橋春之2番手に浮上。高橋はしかしこれでいいです、112ですから。あ、さっきは違ったけど。さあこれ開幕から連勝をしてこの上ない状態で臨んできた須藤です。とにかく結果を残さないとという感じ。さあ4コーナーではもう力尽きた佐々木大輝が3番手上がりました。朝日サーモにかわされます。佐々木はでもここで踏ん張らなければ後ろから来ているのは清原、同じブリヂストン勢ですよ。さあ8コーナーで清原亮太入る、清原が入りました。佐々木大輝5番手にドロップ。佐々木ここまでか、後ろから宮沢、そして山本、さらに平木隆二が最後のバトルに入っている。最終コーナーから立ち上がり、残り周回数は4周。そして2番手3番手もまだわからない。2番手に上がった高橋の後ろから朝日ターボ、ダンロップワンツー目指して、さあ来た朝日ターボ、ブリヂストン踏ん張れ。高橋春之7コーナーではしかしもう返せない。今まで長らく積み上げられてきましたタイヤウォーズ、それが去年の後半からひっくり返ってきて、ついに主役は交代になるんでしょうか。1コーナーから2コーナー、残り周回数は3周。トップ福住2レーンの前には小林優奈がいますが、こちらには排除旗が提示されています。2番手には朝日、3番手高橋、ここはもう変わりそうにない。4番手清原はなんとか踏ん張りたい。5番手には宮沢が上がってまいりました。5番手宮沢、6番手に佐々木、7番手平木、8番手に山本、ここまでが1段。その後ろ第2集団は山川陣也を先頭に白石と牧野忠介が今8コーナーへとアプローチ、その後ろは13番佐々木大河を先頭に井上と中森が続いています。そしてその後ろには高柳、平、佐伯、三村と続き菅波東吾が単独で走っています。トップ残り周回数2周。先ほどの第3戦のレース終了後、車検では泣いてたかというような、そんな福住、今7コーナーから8コーナー、あーっと5コーナーのところでは激しい接触、そしてそのインサイド牧野忠介上がってきた。山川陣也と白石優太、若いドライバーが若いバトルをやっちゃってます。4コーナーから5コーナー、牧野忠介それをうまく見ていました。残り周回数は1周です。これがファイナルラップ。4コーナーから5コーナーへトップ単独、2番手には朝日、3番手高橋、もう変わらないか。そしてその後ろ清原と宮沢、チェッカーのフラッグが用意される、チェッカーのフラッグは用意されます。最終コーナーから立ち上がり、カーナンバー23番、プレッシャーを背負いながら福住2レー結果を残しました。2番手朝日、3番手に高橋、4番手清原、5番手宮沢、6番手に平木、最後上がってきました平木。ジャッキもね、結果しっかりこうしぶとく残していくタイプなんですよね、若い割にはね。今後も楽しみです。そして山本、佐々木、牧野、白石、山川、佐々木、大河、井上、中森、おお、今のはどうでしょうかね、佐伯と平とそのあたり高柳だったんですけども、あ、三村だったんですけども、さあどうでしょうか。さあ以上ですね、22台で争われましたゲーフ1、22名のドライバーと、そしてたくさんのカートフレームメーカーと、たくさんのエンジンチューナー、メカニック、タイヤメーカーのスタッフ、さまざまな戦いがぎゅっと濃縮されました全日本最高峰。